はい。この番組はですね、私、愛知在住の私と FM 宜野湾のスタジオをつないで放送しています。この番組では、まあ、メッセージをたくさん大募集してます。メールアドレスは lant.radio@gmail.com。この番組専用のメールアドレスになっています。またこの番組は YouTube でも配信しています。FM 宜野湾のホームページから皆さんご覧いただけるので、そちらの方もご覧ください。またサイマル放送も行っています。ラジオアプリリスラジかマイチューナラジオをダウンロードしていただいたら、このラジオをいつでも楽しむことができます。ダウンロードしてみてください。それではここで一曲お届けします。6月9日金曜日から実写版リトルマーメイドが公開されています。そのリトルマーメイドで流れる曲アンダーザシーです。どうぞ。今一旦ヘッドホンを外しているので、はい、あ、ジメジメしてますね。ジメジメしてます。暑いです。エアコンつけるのが苦手なので窓を開けとくと大気化がブーンって入ってきます。うん、蚊に刺されます。この前早く台風が来て台風通り過ぎちゃったんで沖縄もセミが鳴き始めてるんで。すごい。まだですよ。愛知はまだ雨がまあ一日おきぐらいに降ったりしてるので。ですよね。だからもう沖縄も梅雨明け宣言早めに出るんじゃないかなって予測してるんですけど。じゃあもう沖縄行きますね。雨その方がいいです。まあでも少しまだちょっとジメッとした感じは残ってますけど。そうですね。今日も雨が降るのか降らないのかみたいな天気なので。はい。頭も痛くなるし。嫌なんですよね。うん。僕も偏頭痛持ちではあるんで。じゃあ一緒ですね。もう最近はもう年も年なんで。はい、薬がちょっと欠かせなくなってきたんで。はい、じゃあ曲があと1分ぐらいですね。はい。30秒前になったらちょっとまたつなぎ直すので。はい。はい、じゃあ残り30秒ですね。また開始しますね、はい。よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ間もなく曲終わります。はい。5、4、3、2、1。お届けした曲はリトルマーメイドよりアンダーザシーでした。次はこのコーナーに行きます。ラントーク。このコーナーはメールテーマを毎回設定し、皆さんのメールをいただく。でみんなとトークをしようというコーナーです。今週はあなたが好きなまたは食べてみたい名古屋名物は何ですか。でさあここで一通メールが来てるのでご紹介します。お願いします。ラジオネームは名古屋のダンサーズさんです。はい、この方はですね、毎週火曜日6月からリニューアルで1時間番組になった、キユ名古屋の
MC の方です。皆さん、よかったら、旧名古屋も1時間聞いてみてください。ラントさんは、名古屋市熱田区の某ショッピングモールで開催された沖縄フェアへ行きましたか？デコボコトラベリングさんがいましたよ。さて、好きな名古屋名物ですが、やっぱり味噌煮込みうどんですかね。かしわ、鶏肉と生卵が入っているものが好きです。味噌は何といっても八丁味噌ですかね。この味噌で味のすべてが決まる感じです。皆様は味噌煮込みうどんを召し上がったことはございますか？バッテリー残量78%の iPhone から送信してくれました。はい。某ショッピングセンターに、りょうとさんたち行ったの知ってたんですけど、はちょっい。と仕事で会いに行けなかったので、ちょっ残と念でし残た念だね。ね。でも去年は会いに行きました。去年も同じ時期にイオンで、本当に別のイオンなんですけど、名古屋のイベントがあって、2人にお会いできたので、はい。よかった。です。また来年も名古屋に来てくれることを願っています。そうですね。なんか飛は行い。機とか飛ばなかったりとかで行けないこともあるみたいなんで。そうですね。また、それか私が逆に沖縄に会いに行こうかなと思ってます。デコボコぜさひんぜひ。が。キャンさんは味噌煮込みうどん食べたことありますか？味噌煮込みうどんまだないですね。名古屋のダンサーズさんが言っていたんですけど、本当に具材がシンプルで、生卵が入っていて、かしわ、鶏肉のことをかしわって言うんですけど、かしわが入っていて、で、これ、八丁味噌を使うのが、すごく、マイナーなんですけど、八丁味噌は、今、すごく大河ドラマで流行っている、徳川家康公が生まれた岡崎城のある岡崎市というところで、作られているお味噌で、岡崎城からそのお味噌を作っていた蔵が八丁の距離が離れていたので、八丁味噌っていう名前がついた赤味噌なんですけど、本当に美味しいんですね。で、うどんがすごく太い麺で結構食べ応えがあります。結構美味しそうなので、ぜひ食べてみたいとは思ってるんですけど、僕、愛知県行ったことあると、本当に幼少の、7歳ぐらいの時しかなくて。じゃあもう今は宅配という便利なものがあるので、そうです今ね。度味噌煮込みを送ります。ありがとうございます。あと、多分キャンさんの回だったと思うんですけど、スガキヤラーメンもあれ一応名古屋名物なんですよ。あれも結構、ローカルラーメンなので結構美味しいので、それも名古屋名物かなって思います。あと有名なもので言えば手羽先ですね。手羽先美味しいですよね。美味しいです。つい最近も知り合いと一緒に手羽先を食べました。結構お店が何個かあるので、結構そのお店によって味付けが違ったりするので、皆さんの好きな手羽先のお店を見つけたらいいんじゃないかなって思います。一応、世界の山ちゃんっていうお店と、風来坊っていうお店があるので、どっちも手羽先の有名なお店なので、他県から来た人は必ずおすすめします。じゃあビールと一緒に食べたいですね。そうですね。ビールと一緒に食べてみてください。あと、マイナーな名古屋名物といえば、喫茶マウンテンっていうのがあるんですけど、そこで出てる、小倉抹茶パスタです。小倉抹茶。麺が抹茶のパスタ、抹茶が練り込んであるパスタで、そパスのタ上に練り込んに、でるんですね。そうです、小倉とホイップクリームが乗ってる。結構そこの喫茶マウンテンっていうのはそういうのが昔から名物で、結構何かいろいろなパスタ、いちごパスタとか
え。いちご味のパスタに上に生クリームが乗ってるパスはい。ああ、甘そうですね。タ。そうなんですけど、なんか結構そこはマウンテンっていうぐらいなんで、結構山登りで食べるのを例えるので、はい。全部食べたら登頂っていう、なんかそういうのがあるらしいんですけど、私は勇気がないので、行ったことがないので、実際味はわかんないですけど、マイナーなのはそういうのがあります。はい。あ、どちらかというとお食事っていうよりはもうほんとスイーツな感じなんですね。そうですね。なので、まあ、キャンさんも名古屋に来たら、マウンテンもおすすめなので。あとは、コーヒーを片手に行きたいと思います。コーヒーはあったかな。なんかもうパスタが有名すぎて、ドリンクがあるのかすら知らなくて。よく、テレビで、取り上げられるときは必ずそのパスタしか出ないみたいな。わあ。パスタと、あとなんかピラフ系も結構なんか大盛りで一人で食べられる量なのかわからないみたいな。大盛りなんですね。そうです。はい、なので喫茶マウンテンはおすすめです。あとはコメダコーヒーの白ノワールですね。ああ、はでもなんか沖縄に行ったら結構流行りそうなんですけど、なぜか沖縄にはないので。沖縄に行けばいいと思います。コメダ一応できてるんで、あ、でありきてそう、るんですか。あはい、ありそうですけどね。ります。白ノワールは美味しいです。結構なんかメニューと違うのが出てきたり、量が多いんで、はい。名古屋名物いっぱいあるので、何かおすすめは、が聞きたい人は私にツイッターでもくれたら教えるので、また。お願いします。願いします。以上、ラントークのコーナーでした。はい、じゃあ続いてもう一曲おかけします。これもリトル・マーメイド主人公のアリエルが歌う曲です。パート・オブ・ユア・ワールド。よいしょ。じゃあまた曲終わりに案内しますね。はい。いや、甘いの食べきれるかな。なんか米だぐらいだったら多分食べれると思います。白ノワールとか、なんかこんぐらいのマフィン、なんかパンケーキみたいなのにアイスクリームがぐわーって。いや、そ実れはに僕、あれこんなんぐでらすいよ。のコーヒー飲むんですか？甘いのが苦手で。甘いのが。でも、アイスクリーム。3歳から5歳の時に、実はインターナショナルスクール通ってたんですよ。アメリカのお菓子とか飲み物めっちゃ甘くて。なんか、あれってすごいですよね。色もちょっと、なんか、毒々しくて。もうそれがトラウマで、小学生の頃からもケーキ食べれないんですよ。じゃあ、ジミーのケーキって食べれないんですか？ ジミーもズの。う苦手ですね。あれなんか美味しいって聞きますよね、ジめっちゃミー美味の。しいですよ。チーズケーキとかは好きだったんですけど、もう今好んで食べるっていう状態ではないですね。逆に私は甘いものが好きなので、なんか甘いもののお店を探求しても、探しても。甘いもの、有名だった。まあ、沖縄ぜんざいとかは確かに沖縄にしかないスイーツなんで。去年行った時は、不二家、富士屋、なんかゴリさんの YouTube 見て行きたくなって行きました。沖縄ぜんざいといえば富士屋ですからね。なんか、内地だとぜんざいってあったかいじゃないですか。冬場に食べ、でも沖縄はかき氷とお豆みたいな、それを聞いた時にびっくりしたんですよ。で、持って帰りたかったんですけど、持って帰れなかったじゃないですか。まあね、2時間とかかかっちゃう。そしたら最近、名古屋でもちょっと沖縄物産
缶みたいなところで売るようになってきて、あちょっと。あ、いいですね。あ、曲があと、50秒ぐらいで終わりますね。はい。いい声ですよね、外人さんって。ですね。だから洋楽いつもカラオケで歌いたいんですけどね。誰私もはバ分からッないクスからトハリーモリトが。ボーイズしか歌わない。ああ、かっこいいですね。バックストリートボーイズか、カルチャークラブか、ああ、カルチャークラブも好きでしたね、そういえば。キッスか、ああ。ボンジョビ。じゃあ、あと20秒で終わりはまい。す。一回つなぎ直しますね。はい。あと何秒あります？最後。5、4、3、2、1。お届けした曲は、リトル・マーメイドから Part of Your World でした。6月9日からですね、リトル・マーメイドが実写で公開はされているんですけど、私、ディズニーの中で一番リトル・マーメイドが大好きなので、ちょっと見に行こうかなと思っている映画の一つです。はい。さっきはですね、オープニングトークで今日は何の日ってやったんですけど、なんか6月11日がお誕生日の有名人をちょっと調べてみました。そしたらですね、沖縄にはい。馴染みのある有名人の方がお誕生日ということだったんですけど、馴染みのある。まずは、はい。新垣結衣さんお、ガッキー。が6月11日生まれでした。あ、そうなんですね。はい。あとは、爆笑問題の太田さんの奥さんの山口もえさん。あとは、科捜研の女の榊マリコ役の沢口靖子さん。あとは、ストーンズのジェシーさん。あとはですね、まあ、私たち、愛知県民なら馴染みのある YouTuber なんですけど、東海オンエアという、最近、徹也さん、メンバーの徹也さんが峯岸さんと結婚したっていうので、ちょっと有名になった。その東海オンエアのりょうさんっていう方がですね、なんと6月11日の生まれ、誕生日でした。キャンさん、ちなみにお誕生日で一緒の有名人の方っていらっしゃいますか？誕生日が有名、あ、一緒の有名人ですか？はい。5 月12日なので、有名人だと、元モーニング娘。の、名前、あ、石黒さんでしたっけ？ああ、石黒さん、あやさん、が同じ誕生日で、で、歴史上の人物だと、ナイチンゲールさんが、同じ誕生日です。なんか、看そう護のなん日らしいですね。ああ、そうなんですよ。なんか、私は同じ誕生日だと、俳優の古田新太さん。おお、古田新太さん、僕大好きなんですよ。かっこいいですよね。古田新太さんは昔劇団新感線という劇団に所属されていた方で、今はちょっとぽっちゃり、失礼ですけど、ぽっちゃりな方なんですけど、よく劇団新感線の昔の作品を見ると、ちょっと細い古田さんを見れるので、そうなんですよ。結構ちょっと細めの古田さんを見れるので、で、結古構田さん、昔の。立ちがすごくお上手で、かっこいいですよね。この縦のこの動き、一回見たんですけど、嘘って思いましたね。そうですね。私も大好きなので、同じ誕生日ってちょっと知ったときは、ちょっと嬉しかったです。やっぱ、あと、偉人はちょっとわからないので、また次回までに、はい、調べておきます。はい。では残り2分半となりました。はい。じゃあ、キャンさん、この前みたいにですね、次回のラントークのテーマを決めたいと思います。テーマ。はい。何がいいでしょうか？いつもテーマ決めは、私がなんか頭の中にピッて浮かんだものを
結構テーマにすることが多いんですけど、はい。今回はキャンさんと一緒に決めたいと思います。はい。はい。じゃあ候補挙げていいですか？ はい。子供の頃よく遊んだおもちゃ。はい。ですかね、僕は。そうですね。じゃあもうこれで決定しましょ 決定でいいんですか？う。決定で、もうキャンさんの、この前の以前のジューンブライダーも結構メールが来てくださったので、ありがとうございます。次回のメールテーマは、子供の頃よく遊んだおもちゃは何ですか？はい。私はちなみにリカちゃん人形でよく遊んでました。ああ、懐かしいですね。僕の妹も使ってましたよ。でも、なんか今のリカちゃん人形は結構髪の毛の色が変えられたりできるみあ、たいです。すごいですなんかね。よくおもちゃコーナーをちょっと見るんですけど、はい。よくなんかメイクができたり、リカちゃん人形にヘアの色がなんか熱で変わったりっていうんで、するものが多いらリカしいちゃでん人形を妹が使ってる中に僕は忍者タートルズで入ってましす。懐かしいですね、忍者タートルズ。たね。はい。ラというこフとァエル。で、放送があと40秒です。はい。今週も、はい、6月11日も皆さん、放送もお聞きくださいまして、誠にありがとうございます。ありがとうございます。はい。今週は、キャンさんと一緒にお届けしていきました。来週は、火曜日に一応、配信じゃない、収録予定なので、はまい。た皆さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。来週のメールテーマは、子供の頃よく遊んだおもちゃは、です。皆さんメールをどしどしお待ちしております。また、自分のツイッターに貼っておくので、アドレスとか貼っておくので、よろしくお願いします。はい。では、次回まで、皆さんありがとうございました。さようなら。じゃあ、お疲れ様でした。ありがとうございます。また機会がありましたらよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい、お疲れ様です。また夜も頑張ってください。ありがとうございます。はい、行きます。ありがとうございます。はい。